さあ始まりました。女子高生から黄色い線が飛んでますね。とりあえずお前らやれっていうことですよ。そうですね。やっぱり割り込んできましたからね、2人からすれば面白くないですよね。当初の試合だった工作と木口選手のシングルになってますね。上足裸工作選手ですね、シングルのチャンピオン。この、黒の上下が、木口大輔選手。おっと、工作選手、パワーファイターですね。そうですね、強い肘、いい体してますよね。そうですね。おっと、体もう180度体をひっくり返してかろうじて黒の上下、木口大輔、格闘には得意ということでね、そうですね。意地を見せてほしいですね。アキレス腱ですか、これは。とりあえず恵比寿仮面はリング外で靴紐を結び直してますね。木口頑張れのはいつの間にか関係になってますね。お前何やってんのお前。何やってんのお前。ジャストフェイスロックですね。ロープにかかってるんですからね。おっと膝蹴り、木口大輔好戦転じました。おっと一歩強いです。柔道三段という話ですね。腕ひしぎ逆十字。そこにやっぱりこう強気を助け弱気をくじく神様ですね。蹴り一発で外れましたね。そうですね。もう恵比寿仮面にやめてくれ。神様ですからね。拝んだ後に多めチョップですね。倒れ込みましたね。2発でちょっと耐えられなくなりましたね。これでギブアップとか言わないでほしいですね。ノーズ。もう集中攻撃ですね。恵比寿仮面工作のジャンピングにですね、カウンターのジャンピングに3発でも孫太郎選手腹の肉が分厚いですからね。あんまり効いてないかもしれないですよ。本当効いてないかもしれないですね。木口選手持ち上げました。すごいですね。持ち上げましたね。返しましたね。2人がかりでは放りに行ったんですか。でも返しましたね。返しましたね。結構強いですね、神様ね。かわいそうという女子高生から声が飛んでますね。そうですね。やっぱちょっといいところ見てみたいって感じですね。そうですね。頑張ってますね。女子高生の声援を背にコーナーに来ました。返された。持ち上がった。すげえこれ。すごい。ただもう工作選手すごいですね。ただ力外しましたね。腰痛めちゃったんですか。とりあえずはリング内はグロッキーの孫太郎選手と木口選手ですね。中央に引っ張ってきて。逆エビのためにいましたね。きついかりましたね。結構余
よ。カリスマを誇るとか要求しますね。お、返しました。おっと返しましたね。ところが高作選手が復帰して、誠太郎選手のペットで段出しましたね。大出しましたね。キングアイスサラダでキング選手はトップ。チョップ合戦ですね。本来こういう試合だったんでしょうけどね、シングルマッチなので。首筋入ってますね。入ってますね。エルボー、チョップ、エルボー、エルボー。キング選手打ち返しましたかね。おーっと、得意のあれですね。腕ひら、腕ひしぎですけど、これはキーロックにこうですね。ロープが来たいですね。もともと入ってなかったですよね、エビスカメはね。おーっと、抱え上げて落とした。おっと、足引っ張りましたね。レフェリーとかこんなのレフェリーよね。神様ですよ。レフェリー不在の中で、リング上は、リングに誰か見なくなっちゃいましたね。エプロンからのスライディング顔面キック。しっかり顔面に入ってましたね。基本的にやっぱり高作選手、金選手、誠太郎選手のことは眼中ない感じですね。でいてもいなくてもいいだろうって感じで、2人ライバルですからね。それを後ろからチャッチャを入れる神様が。おっと、ブレーンバスター。カウントは2。今ホールされたら誠太郎選手が勝つことだったんですかね。上にかぶさってもそうですからね。そうですね。そう。なんか全然タップになっちゃうんですかね。茨城のややこしい形になっちゃうような感じですけどね。誠太郎選手は米沢でしか存在しないキャラクターですからね。茨城のチャンピオンベルト取っても防衛しようがないというね。年に1回ここでやるしかないという。そうですね。もう1年間はベルトを持っていられると。すごいパイルドラマがサンダーファイヤーですね。いや、今の体勢から強引に肩にかけましたね。いや、でも高作選手と金選手2人のスタミナありますね。そうですね。おっと、ドライバー。もう一発ですか。前の声に使うから。ドライバー。今日3発目のパイルドライバーですね。第2試合でも一発決めてますからね。今度は木口選手と誠太郎の対決ですね。首投げからこれボディープレスとかもいいんじゃないですかね。誠太郎選手ね、体重がありますからね。そうじゃないですか。しかも背面です。背面ムーンサルトプレスで打つつもりなんですか。ムーンサルトプレスですか。すごい回転。サンダーファイヤー。おっと、ただホールはさせる人キング選手、やっぱベルトかかってますからね。フェイスロックですね。決まってますね。ただ逃げ方も上手ですね。後ろ手で、ロープにはね、こう打撃を積み重ねてダメージを突きさせて、やはりチャンピオンだけにね、この辺老化ですよね。怪力なだけではないですね。そうですね。
レフェリーのブラインドをついてますね。ただ、そういう余裕を見せると、ただ、この急所打ちあたりね、なかなかこれパワーだけじゃなくて、やっぱチャンピオンだけあってね、老快さを持ってますね、高作選手。上手ですね、本当ね。おっと、しきりに腕をアピールして、黒ですか？黒ですね。リンゴを握りつぶせる黒でしょうか。力を込めてますね。なんか誠太郎選手、なんかタッグマッチで左に入ってる、いいですね、はい。やらせを受けた感じですね、2人で。これはどういう投げ技なんでしょうか。ノーザンライトボムみたいな感じになりましたね。ボルティスって技なんですね。はい、覚えておきます。なんかオリンピック予選スラムみたいな感じですかね。ただ肝心なところでチャチャ入れてなかなか試合が終わらないですね。今決めようとしただけだよ。決めようとしただけなんですか。そうか、フォールすれば誠太郎選手が勝ちなんですね。ちょっとずるいとこもあったかもしれないですけど決めますよ。ちょっとだよ。ラリアットで本背負いから、ただ誰が負けるかという、誰が決めるかによってチャンピオン決まりますからね。ラリアット、強烈なの入りましたね。アンカのラリアット。ただもう一人、木口選手のことも倒しておかないと。F5、ゴートスリープですね、失礼しました。ゴートファイトですね。ただいまの試合、工作選手の勝ち、太田防衛ですね。